今日はインドのターリーを作ります。ターリーはインド料理の伝統的な食事スタイルで、1枚の大きな丸いプレートに数種類の地域や季節に応じた様々なカレーがよそられます。旬のほうれん草と手作りのパニールで作るサグパニールも以前よりさらに美味しく作れるようになったので、そのスパイスの組み合わせや隠し味もこっそりご紹介します。今回は盛りだくさんなので、材料と作るポイントに絞ってシンプルにお届けしますね。よかったら最後までお楽しみください。まずは辛くて酸っぱい玉ねぎのサラダを作ります。ポリ袋に刻んだコリアンダーリーフと紫玉ねぎを入れ、塩、レッドチリパウダー、レモン果汁を加えて揉みます。玉ねぎの繊維を潰すようにすり合わせながらしっかり揉み込むと早く味が染みるのがポイントです。サラダ感覚で食べてもカティロールに包んでも美味しい副菜です。某有名店のカティロールの玉ねぎの味付けをイメージして再現したオリジナルレシピです。少し時間が経つと味が馴染んで美味しくなります。続いてほうれん草とカッテージチーズのカレーサグパニールの作り方です。まずはまだまだ試行錯誤中のパニール作りから。鍋に牛乳1リットルを入れて軽く沸騰させ、塩 1g とレモン果汁 100cc を加え、混ぜながら弱火と中火の間の火力で加熱します。しばらくすると白い塊とホエーに分離してくるので、そこで火を止めます。次に分離したホエーと塊をこして分けていきます。私はヨーグルトメーカー付属の水切り容器を使っていますが、ボウルにザルを重ね、その上にキッチンペーパーやガーゼを敷いて流し入れても大丈夫です。このまま一晩冷蔵庫で水切りすると、しっかりと固形と水分が分かれます。翌日、固まったパニールを四角くカットしたら完成です。今回はレモン果汁が多かったのか柔らかめで崩れやすかったのですが、塊が細かかった分、口当たりはとてもきめ細かく滑らかでした。崩れた部分はパンに塗って食べてもとても美味しかったです。今回の反省としては、レモン果汁は一度に入れず、少しずつ加えて分離の具合を確認するのが良さそうだと感じました。試される皆さんはそうしてみてくださいね。続いて、ほうれん草のグレービーを作っていきます。よく洗ったほうれん草を3センチほどの長さに切り、沸騰したお湯に塩少々を加えて、くたっとするまで5から6分ほど茹でます。茹で上がったほうれん草は湯切りをし、水にさらして水気を切っておきます。次に、鍋に油大さじ2を入れ、油が温まったらクミンシード小さじ 1.5 を入れ軽く炒めます。続いてみじん切りした玉ねぎ1/2個を加えて強火で炒めます。玉ねぎが透き通ってきたら、ニンニク3個、生姜3スライス、青唐辛子2本を刻んで一緒に3分ほど炒めます。次に中サイズのトマト1個をカットして加え、再度に3分炒めます。全体のかさが減って、ブラウンカラーになったら炒め玉ねぎは完成です。次にこれらをブレンダーでペーストにしていきます。茹でたほうれん草とコリアンダー1房。炒め玉ねぎにプレーンヨーグルト大さじ2を入れ、ブレンダーにかけます。最初に言っていた隠し味が、このコリアンダーとヨーグルトです。ベジのサグパニールには、ほうれん草にこの2つの爽やかさが加わるとぐっと美味しくなるんですよね。ほっぺたが喜ぶ味で、本当に美味しくて満足の味です。炒め玉ねぎを作った鍋にギー大さじ2を加えて溶かし、ベイリーフ1枚、シナモン1かけ、ブラックペッパー6粒、クローブ4個、グリーンカルダモン4個は少し皮を破いて入れ、最後にクミンシードを小さじ1加えて炒めます。スパイスの香りがしてきたら、先ほど作ったペーストを加えてかき混ぜながら5分炒めるように煮込みます。続いて、ターメリックパウダー小さじ1/4と、コリアンダーパウダー小さじ2、レッドチリパウダー小さじ1、ガラムマサラ小さじ1、
塩小さじ 1.5 を加えて全体を混ぜます。辛いのが苦手な方はレッドチリパウダーの量は調整してください。さらに 3-4 分煮込んだら、グレービーの硬さを水を加えて好みの緩さに調整します。味見をして塩加減と辛さ加減を整えたら、パニールを加えて弱火で温めます。パニールが温まったら、サグパニールの完成です。次は豆のスープ、ダルタルカを作ります。今回は乾燥ツールダル 80g を使用しています。この日は一晩浸水を忘れたので、熱湯を注いで2時間ほど浸水させて戻しています。圧力鍋にそのツールダルと、みじん切りした中サイズの玉ねぎ1/2分の1個と、スライスした青唐辛子2本、刻んだトマト塩1個、塩小さじ1、ターメリックパウダー小さじ3分の1、水 450cc を加えて全体を混ぜます。そうしたら、圧力鍋の蓋をして、圧力がかかったら弱火で15分加熱します。続いてタルカを作ります。フライパンにギー大さじ2、クミンシード小さじ1、みじん切りしたニンニク2個に同量の生姜、レッドチリホールを2つ加えたら、強火でさっと炒めます。そして、ヒング少々、カレーリーフ1房、コリアンダーパウダー小さじ1、レッドチリパウダー小さじ1を加え、20秒ほど炒めたら、圧力鍋で煮たダルのスープの上に流し入れます。全体をかき混ぜ、1、2分煮込んだら、最後にコリアンダーリーフを適量加え、火を止めます。これでツールダルで作るダルタルカは完成です。続いて、パーパルを揚げます。今回はムングダルのパーパルを使用します。パーパルは、ほとんどのターリーで一緒についてくるパリッと軽いスナックのような揚げ物です。大きいとターリーに乗らないので、キッチンバサミでカットしています。フライパンに少量の油を入れて、しっかり高温まで温めておくのがポイントです。あとは、熱い油にパーパルを片面数秒ほどくぐらせれば完成。余熱でもさらに火が入るので、揚げすぎないようにすることも大切です。最後のカレーは、じゃがいもとカリフラワーのドライカレー、アルーゴビキスーキサブジです。フライパンに1センチくらいの油を入れ、火をつける前に、一口大にカットしたじゃがいもとカリフラワーを入れ中火と弱火の間の火力で揚げ焼きします。油を温める前にじゃがいもを入れるのがポイントで、そうするとゆっくり火が通り、芯までホクホクに仕上がって焦げすぎません。あまり動かさずに、表面に軽く焦げ目がつくまで揚げます。箸がすっと入るくらいの柔らかさになれば OK です。揚がったら、ボウルに上げ、ターメリックパウダー小さじ4分の1をまぶしておきます。続いて、フライパンに油大さじ2を温め、ベイリーフ2枚、クミンシード小さじ1、マスタードシード小さじ1を加えて炒めます。次にみじん切りした玉ねぎ中サイズ2分の1を加えて炒めます。そして、玉ねぎが透き通り始めたら、刻んだニンニク4個と生姜同量、青唐辛子2本を加えて2、3分炒めます。玉ねぎが茶色く色づいてきたら、コリアンダーパウダー小さじ1、レッドチリパウダー小さじ1、ガラムマサラ小さじ2分の1を加え、3、40秒炒めたら中サイズのトマトを2分の1個加えさらに炒めます。塩小さじ4分の3で味付けし、トマトが崩れて全体のかさが減ってくるまで炒めたら、最初に揚げたじゃがいもとカリフラワーをフライパンに戻し、強火でざっと全体を絡めるように 1、2分炒めます。最後にコリアンダーリーフを散らしたら、じゃがいもとカリフラワーのドライカレー、アルーゴビキスーキサブジは完成です。ターリー作りも残すとこあと3品。クミンとギーで炊く大好きなジーラライスを作ります。鍋にギー大さじ2を溶かします。そこにクミンシード小さじ2、シナモン1かけ、ブラックカルダモン1個、クローブ4個にブラックペッパー7個を入れて、スパイスの香りが出るまで3、40秒中火で炒めます。ジーラライスが大好きで、
いろいろなスパイスの割合を試してきましたが、今のところ、このバランスが一番気に入っています。次に、1時間ほど浸水させておいたバスマティライスの水気を切り、鍋に入れます。中火と弱火の間くらいの火力で、2分ほど軽く炒めます。続いて水を加えます。水の量はお米の倍の量を加えます。1カップ 180cc のお米を使用しているので、水 360cc を加えています。そして一度全体を混ぜたら、レモン果汁大さじ1と塩小さじ1を加えて混ぜます。レモン果汁を加えるのには意味があって、白くきれいに炊き上がり、米粒同士がくっつきにくくなると言われています。全体を混ぜたら蓋をして、最初は強火にかけ、沸騰したら弱火にして8分間火にかけます。お使いの鍋によっては、底が焦げてしまったりする可能性もありますので、途中蓋を開けて水分量や炊き具合を確認してみてくださいね。8分経ったら火を止め、米の芯が残ってないか指で潰して確認します。大丈夫そうです。そうしたら、最後に蓋をしたまま15分ほど蒸らします。この蒸らしの時間で鍋の中の水分がちょうどよく調整され、お米がパラッと立って仕上がります。バスマティライスを上手に炊くための大切なポイントです。これで、ジーラライスは完成です。続いて作るのは、ブンディライタです。詳しい作り方は過去の動画で3種類のライタの作り方をご紹介しているので、よかったら見てみてくださいね。プレーンヨーグルトに水を少量足し、青唐辛子を刻んで入れ、塩を少々加えて混ぜます。好みのゆるさになるよう水を足し、ブンディを適量入れます。ハルディラムのブンディにはライタ用のマサラが入っているので、そちらを適量加えてまた混ぜます。そうしたら、ブンディライタの完成です。いよいよ最後です。北インドを代表する主食、チャパティを作ります。インドの全粒粉、アタを使います。約 150g で4枚のチャパティが作れます。季節や使うアタによっても水分量が変わってくるので、水は少しずつ加えてこね、耳たぶくらいの柔らかさを目指して根気よくこねます。しっかりこねられれば、そのまま伸ばして焼いていきます。こねるのが疲れてしまう場合は2、30分濡れ布巾をかぶせて生地を休ませるのがおすすめです。水分と時間が味方してくれて、生地が柔らかくなってくれますよ。生地をピンポン玉大の大きさに手でちぎって、きれいに形を整えたら、打ち粉を引いて綿棒で伸ばしていきます。そうしたら、温めたフライパンで焼いていきます。今回インド帰省中に教えてもらったコツの一つは、最初の面は軽く、裏面は少し長めに焼くということ。そして最後はいつものように直火で仕上げます。これでチャパティ、そしてすべてのターリーは完成です。होठों पे मुस्कान जो आए मन मेरा ये तुझको चाहे तेरे बिना मैं अधूरा हर लम्हा है यादों का दास्तां प्यारी तू मेरी रानी साथ हो करे पूरी अरमां तेरे बिन ये दुनिया सुनी आंखों में तेजाब है तेरे सिवा कौन मेरा जितना प्यार तुमसे है बस खुशबू का एहसास है साथ चलना तू हाथों में हाथ तेरी सांसें है मेरी जीने के बाद
धड़कन से रिश्ता जुदा ना हो, जिंदगी है तू मेरा खुदा हो। तेरे बिना मैं अधूरा, हर लम्हा है यादों का दास्तां। प्यारी तू मेरी रानी, साथ हो करे पूरी अरमान।